こんにちは、あやチャンネルのまみです。これちょっと見てください。今回もね、ナイトくんと、ノエルがね、一緒に入ってるんだけど、このナイトくんの手。このナイトくんの手わかります？ノエルのお尻に手を、乗せてるんですよ。もうね、こう、ちょっとしたことなんだけど、前までほんとね、ノエル、こう、怒ったんだよね。こう他の子がこんな感じですると。でも、ねえ、ちょっと今見てびっくり。一緒の中に入ってるだけじゃなくって、こんな感じで、あ、言っちゃった。ノエルのお尻にこう手を当ててても、ノエル怒らないんだね。ね、仲良しになったというか、ノエルあんまりこう神経質な部分がだいぶなくなったのかな。ねえ、嬉しいです。全然気にせず寝てるもん。ちょっとノエルの顔見てみましょう。もう全然ノエル気にしてないもんね。ね、ナイトくんがね、後ろに来てね、お尻に抵抗を触っててもね、ノエルも本当変わったね。なんか本当穏やかになったよね。こうちょっとしたことでこう怒ったりとかするのがね、だいぶ減りました。こんな感じでお尻の上にお顔を乗せててもね。え、さあ、こちらでキュンキュン言っとるのが、うちの可愛いジュエさんです。ジュエさんは甘えん坊さんなんだよね。うん、なんかすごい涙溜まってんじゃん、目に。わかります、これ。なんかすごい、どうしたの、ジュエル泣いてんの。犬って涙出るの。涙が出てんじゃん、ジュエちゃん。どうしたの、そんな泣くほど。わかります、皆さん。ちょっと特になんか右目、どうした、ジュエちゃん。どうしたの、左目もなんかちょっと涙が少しだけちょっと落ちとるやんか。嘘、初めて見たんだけど。犬って涙流すの。どうしたの。大好きなナイトくん、ジュエルじゃないや、ノエルに取られた。それでマミーに訴えてるの。大丈夫よ、大丈夫。ジュエルも仲間に 入れるから怒らないよ。ジュエルも入れてもらっておいで。ね。大丈夫、大丈夫。みんな仲良しさんだから。ね。ほら、アクちゃん来たよ。アクアが遊ぼうって来たよ。いいじゃん、アクアが来てくれた。ね、アクアはこういう時優しいよね。こう。遊んでくれるからね。ジュエルも椅子から降りないよ。アクア遊びにくいってさ。アクアも乗ってきてくれたよ、椅子の上に。落ちんといてよ、こんなところで。こんなところでワンプロするのはいいんだけどさ、落ちないでね、あなたたち。なんか落ちるのはアクアっていう感じがするんだけど、なんかこういつものパターンで。ほら、ちょっとやめてよ。落ちてなんかさ、足の骨折りましたとか、足くじきましたとか、ならんといてよ。下に降りたら？でもなんかジュエル嬉しそうね。アクアが来て。もうジュエル一人ぼっちが耐えられないもんね。アクアは何やってんの？ペロペロしてんのか。出ちゃないよ、噛んどんの。椅子の上で大丈夫？落ちないでね。
さあこんな時ダイヤ君は何をしているのかな。ちょっとダイヤ君は、歩いてきたね。はい、ダイヤ君。ダイヤ君何してるの？はい、ダイヤ君。近い近い。あまり近いと映らんよ。ダイヤ君喋りかけると絶対なんか持ってくるもん。もうダイヤ君ほんとパターンが一緒、いつも。こう遊んでくれなんだよね。ダイヤ君はね、一人ひなんかのなんていうの、一匹狼なんだよね。まあリーダーだからかもしれないけど、でさあこうみんなと遊ばなくて、どちらかというともう本当になんかこう人間に遊ぼう遊ぼうってこう持ってくるんだよね、もの。だからダイヤ君はもしかしたら多頭飼いよりも一匹飼いの方が良かった子かもしれないね。それかリーダーだから、リーダーにしちゃちょっとね腰が抜けるけどね、よくね。でもほんとね、こういう風にやってるからね、この間も言ったけど、ダイヤ君は歯が綺麗、こう歯磨き効果があるんだよね、きっと。こういう普段の遊びからね、こうロープとかね、プーラーとかでこう引っ張り合いしてるもんだからね。はいはい、ダイヤ君。はい、もう飽きた。おしまいかな。はい、ダイヤ君終わりました。近い近い。何やっぱりやるの？あやチャンネルは元保護犬たちとの日々の様子をお届けしています。チャンネル登録まだの方、ぜひぜひよろしくお願いします。Thank you for watching. See you again. Bye.